はようございます。誰が呼んだか、心優しきパンクロッカー山田バサラです。誰が呼んだか、心優しきマジシャン、グニーです。はい、グニー、はい、配信イベント終わりたてほやほやですが、はい、どうですか、感想を。感想、もう率直にもう終わったっていうね、いい感じの力の抜け具合ね、もう無事に配信届けることができて、ね、一安心。はい、今日皆さんね、僕普段ね、平日は文字編集もしてね、いつもお届けしてるんですけれども、今日はもう僕ね、体力がございません。もう沖縄中旅してきてですね、なので今日はグーニーも力をいただいてですね、もう今日は一発撮りでグーニーとユンタクしてますけれどもね、今日本当にね、YouTube のサラバン時代より見ていてくださった方が結構コメントとかいただきまして嬉しかったですね。グーニーも結構僕の動画見てくれてると思うんだけど、どうでした、実際この今日オペレーターしながらさ。もう次々にコメントも入ってきて反応もあるし、うんうん、もう最初は操作で手いっぱいするかなと思ったんですけど、だんだんやっていくうちに、うん、カメラの切り替えだとか、コメントを読みながら表情を楽しむっていうちょっと余裕も出てきて、ね、見ながらすごい楽しめた。そして、うん、僕ね、ちょっと嫉妬したのはですね、YouTube でチャットでコメントくださる方がね、グーニーのマジックすごいすごいって言って、ババサラさんっていうのはそのなんか3分の1ぐらいだったのがね、やっぱちょっと僕嫉妬の なんて返した方がいいですか。でもこれはちょっと今大げさに言ったけど、でもなんかそのマジックの良さとか、あと音楽の良さとか、そういうのも多分感じてもらったと思うんで、なんかね、今日僕はね、もう皆さんに感謝。今日出てくれたはるかちゃんもすごく、今日っていうか、明日アップするから昨日になっちゃうけど、はるかちゃんも良かったし、ジグザグのマスターもすごいね、なんか緊張しながらも盛り上げてくれたし、何よりもお客さん、会場に集まってくれるお客さんが楽しい、最高だったね今日ね、うんうん、そういうね、あったかいねえ、うん、どうでしたか皆さん、なんか今日のね、今日っていうか、ごめんなさいね、もう翌日の動画のになっちゃいますけれどもね、イベント、山田バサラのサラマジだよりと大交流会の合同企画、どうでしたかね。そして今度はぜひ、今日はマジシャン君にはちょっとしか登場しなかったですけれどもね、今度はがっつりとマジックショーも配信でお届けできそうな予感がね、しますね。じゃあグニー、なんか俺で締めるのもあれなんで、はい、もう最後ちょっとグニーの方で最後締めてください。今日はお、はい、およっしゃ、今日も一日頑張っていきましょう。サラマジ、もうこれで締めるのね。ありがとう楽しかったです、楽しかったです、ありがとうございます。